今上空からの映像、速報です。神男が参道に登場、揉み合いが始まりました、はい、神宮の発表では午後4時で7500人の裸男ということですが、姿見えるでしょうか。ちょうどですね、あのこの渦の向かって左側の方にみんな押し寄せている感じですよね、で今水がかかっている先によく神男がいると言われてます、鉄商会の人はそれを知っているということですから、あの輪の中心にいることは間違いないですね。水がかかっている先です、はい、そこにいるはずです、はい、この揉み合いがですね、あまり壁沿いにこうぐーっとなってきますと危ないということで、あの手桶隊の皆さんが水をかける方向ですとか、声かけをしながらこの揉み合いもある程度調整するんですけれども、今だいぶ壁寄りになっています、神男の姿は捉えることができません。神男の登場は午後4時24分ということで2分ほど前のことになります、はい、大石さん、午後4時35分という予想でしたが、いやもう本当にすいません 笑ってごまかしましたが、いや午後4時35分の登場を私願ってたんですけども、津田さん、なんかめちゃめちゃ早くなってしまったように私には感じたんですが、いかがですか。神男 OB の津田さん、聞こえますでしょうか。はい、聞こえます、はい、ちょっと早くなってしまったようですけども、私の予想よりも津田さんはこのぐらいの時間読んでましたか。なんとなく読んでました。でも大石さんの予想は近いなと思ってましたけど、これ実際にあの登場するにあたって何かこう連絡って神男に行くんですかね。連絡は神男についてる人から神社の方に連絡があります。お、はい、でそれでお鉄章が振られることになります。先ほどあの大きな葉っぱのついた枝を振る、あれをお鉄章を振る、ね、ということになりますね、はい、だから最初の頃よりもこの揉み合いの輪が非常に大きくなってきましたので、ひょっとすると裸男たちももういるらしいぞっていうのをこう聞きつけてわらわらと集まってくるという状況なんでしょうかね。そうですね、皆さんね、新男が出たことを知らないんですよ。気づけないですね、初めは。気づかないんですよ、はい、で、あそこで水を打ち始めたの、あれ、なんかあそこに人が集まってるので、裸男が集まる。で、だんだん渦が大きくなってくるという状態です、はい、まさに渦が大きくなってきました。群衆がこう少し回転しながらですね、渦の中心にこう上からこう乗り上げて手を伸ばす方などもいらっしゃいます。ちょっとこの映像で神男の姿が見えないんですけれども、津田さん、この神男っていうのはどういう体勢でこの揉み合いの中にいるんでしょうか。前かがみでおります。前かがみで、あのふんどしの前蜜をつかむ、まあ、ふんどしを手でつかみながら、前かがみで地面だけしか見てません、神男は。前蜜、ふんどしというのはまた別の鉄商会の方のふんどしということですか。鉄商会のふんどしもそうですけども、裸男のふんどしも、全て使います。もうすがるところに全部すがりながら助けてもらいながら、はい、今一歩一歩進んでると思います。状態をなるべく上げずに一歩一歩進んでいくと。そうですね、頭を下げていって、いってますね。それはなぜでしょうか。やはりあの首を絞められちゃうと危ないんで、神男、はい、で首を絞められないように頭を下げて、であと軌道も確保しなきゃいけない、呼吸をしないといけないんで、やっぱ上に向いちゃうとあばらを胸を圧迫されちゃうんで、下向いて、呼吸ができる状態で今進んでます。だから苦しい中、今この揉み合いの渦中にいるわけですよ、はいはい、揉み合いの過酷さが伝わってきます。
宮裸祭り午後4時24分に神男が登場し、もみ合いが始まりました。もみ合いの渦が非常に大きくなってきました。裸男たちの手が伸びています。この渦の中心に神男がいると見られます。手桶隊の水も飛びます。やっぱりこう去年より一層迫力が増していますね、おじさん。いやこれちょっと想定を超えてるんですね。これ何かと言いますと裸男の数です。これこの宮だったり私の取材ではですね、大体5000人ぐらいの方が参加するのではないかという見立てだったんですが、裸男の数が7500人です。通常開催の時は8000人から9000人というふうに言われているんですけども、それにだいぶ近い数なので、ここに参加している人たちも相当多いということを考えるとですね、このもみ合いは想定よりもちょっと長くなるかなという気もしますね。裸男たちが多ければ多いほどやっぱり神男にとっても楼門直井殿へと続く道が非常に厳しくなるということですから、非常に時間がかかるのかもしれません。第三鳥居付近に神男が大きく押されました。テントは大丈夫でしょうか。大丈夫ですね。ちょうどこの、ね、画面奥の方に水がありますよね。その水桶に水が溜まってるんですけども、そこから水を汲んで、そしてこの手桶隊は、この水を皆さんにかけているということになるわけなんですね。はい、これが地上の目線も非常に迫力がありました。ね、これが手桶隊の皆さんです。手桶隊を務める町の皆さんというのも決まっています。小池小明治地区の皆さんが担うのがこの手桶隊、この水をかけながら裸男たちをひるませる、そして裸男の摩擦を防ぐ役割もあるということです。新男 OB の津田さん、もみ合いの始まりから15分ほど経過します。この時はどういった心境でいるんでしょうか。落ち着いて、この先どうしたらいいかというのを考えている時だと思います。この先どうしたらいいのか、やっぱ人間の体力って限界がありますので、もう経過時間も、分かんない、居場所も分かんない今状態なんですよ。でどうこれからどうしていくか、例えば足を上げてみたりとか、浮かしてみるとか、人の足の上に足を置いてみるとか、そういう試行錯誤をしながら今進んでいる状態だと思います。いやこれ津田さんね、実際にいろんな人が役を落とそうと神男を触りに来るわけじゃないですか。触られたっていう感覚はあるんですか。全くないです。ないんですね。ですね。でこれ神男を守っている鉄商会の皆さんは何人ぐらいなんですかね。総勢、一番隊って言われる神男と一緒に出るのが10人ぐらいで出ます。で今年は神男について何人で出たか分かりませんけども、最小人数は隊長、一番隊長と言われる人と神男2人、最大は約10人、で出ます。これ周り10人で囲まれてるとかなり守られてるっていう感覚はあるんですか。これがねないんですよ。裸男のね視線とかお客さん、参拝者の視線ばっか感じて守られてる感じはないですね。で今入っちゃえばもう地面しか見えないんで、もう守られてる感覚もそこもないです。もう本当に、ふんどしをさらしを、すも回しを見つけてひたすら、帰るだけです。そうなんですね。こう上からもですね、神男の姿を捉えてそこに飛び込もうとしている裸男たちの様子が見えます。だるまを持ってもみ合いに参加する方もいらっしゃるんですね。はい、こちら上空からの映像です。もみ合いの渦がどんどんと大きくなっています。この中心にいると思われます。今ですね、非常にこうたくさんの手が伸びているところに丸刈りの頭が見えてはいたんですけれど、また沈んだでしょうか。参道近くにいる佐藤さん、どうでしょうか。今私の目の前に赤いだるまが見えます。でですね、今押し戻されたりしてなかなかちょっと進んでないので、私の前で停滞している様子が見られます。はい、あのですね、
あの参道沿いで立っている方たちも手を伸ばして触っている。そして今画面の正面ですね、前に待っている人たちも押されてちょっと私らの参道側に寄ってきている、もみ合いが今まさに目の前で行われている状況です。今なんか JP さんらしくちょっとあれ違います。あ、今日 JP さんが参加してらっしゃるんですね。もみ合いに、はい、名古屋市西区の平地区の皆さんと一緒にですね、はい、参加されてると思われるんですが、はい、JP さんのように見えたんですが人違いかもしれない、ね、それは後で VTR で検証してみましょう。そうですね、そうしましょう。本当に出てるのかね、はいはい、あ、今手が伸びているその中心に丸刈りの方が確認できます。チー男かどうかがわからない。3名ほどですね、丸刈りの方がこの渦の中心にいるような気がする。あ、でもね、しますとこれ今、はい、頭を出してるでしょ、津田さんの話だと、頭は、はい、それこそ鉄商会の方の股の下にあるはずですから状態は起こさないとお話しましたね。そうそう、これ津田さん、頭が見えて丸刈りの方いらっしゃいますけどそれは違いますか。なんか違うような感じがするけど、そんなような感じも、あ、違うね、違うんですね、違うね、はい。だからこの渦の中心に丸刈り姿で入ると神男と間違えられて、あのようにこう手が伸びてくるっていうことが起こるわけですね。そうですね、そういうのが好きな方がもう見えるんで、はい、結構丸刈りいるんですよ。ああ、そうなんですね。逆に間違えてほしいというか、間違えてほしいという方も見えるんですけど、どうなんだろうな、違うのかな、そうなのかな、分かんないですね。いや、周辺にね、はい、3,4 人丸刈りの方がいらして、いらっしゃいます、まあ、非常にこれちょっとややこしい感じなんですけども、はい、違う可能性の方が高いということですね、津田さんの判定。そうですね、はい、周りを囲む手商会の方でしょうか、もうあっちへあっちへとこの揉み合いのこの人波をこうコントロールしようという方の動きも見えます。これね、はい、実際に揉み合いが始まって右に左に大きく動いている時間帯から今停滞してますよね、はい、これ津田さん、やっぱり動きが少なくなるのと動きが多くなるのとでは直井殿入りの時間帯って変わってきますか。そうですね、大きいから早い遅いというのはないです。小さいから早い遅いもないです、はい、南の方にどれだけ人がいて、南から北に楼門の方に押すかが勝負になってきますね。後ろから進行方向の反対側に人がいてそっちの押す力が大きければ楼門の方へと進んでいくと、桶の水で、裸男をひるまして、はい、南の方から楼門に向けて押すっていうのが仕事が進む道なんで。なるほど、今ちょっとでも少し動きもありますかね。この揉み合いの密度が少し緩んでるような気もいたしますけども、はい、これ津田さんね、上からダイブして触ろう触ろうという方もいらっしゃいますが、はい、あのダイブは渦中にいるときついでしょ、ダイブされてる方は非常に危ないですね。危ないですよね、はい、あの裸男が、それこそさ首を掴んで頭を掴んで真っ逆さまに落としますので、うん、渦の中に そうなんですね、あれはやめてほしい行為です ね、はい、触りたい気持ちは分かりますけども ね、 そうですね、はい、こちら楼門から今カメラを参道の方に向けました。渦の中心が今画面のですね右奥の方、手桶隊の皆さんがこうかけているところが渦の中心かと思われるんですが、そうですね、はい、あの桶の水の水槽が変わったんで、だいぶ楼門近いですね。あ、そうですか、楼門に近づいてきましたか、はい、これ津田さんね、長年の経験から見て、はい、今年は進行早い方ですか遅い方ですか。いや、こんなもんでない、まあ1時間はかからないと思います。あ、決して早い方ではないですね。これ通常8000人から9000人参加するとだいたい小1時間揉み合いが続きます、はい、去年は1730人の参加で実際に揉み合いの時間20分、これ津田さんが予想する揉み合いの時間って何分ぐらいですか。40分45分で行くんじゃないかなと思います。そうなってくると、まあ、5時か5時過ぎぐらいに過ぎぐらいには入るんではないかなと思います。津田さんと僕は全く同じ組ですよ。津田さん、はい、私直井殿入り5時12分ですけど、もう
ちょっと早くなるんじゃないかな。早くなる。神男の登場が大石さんの予想より11分早かったですので、はい、その分早くなるのかなと思うんですけど、はい、今結構もうみんなある程度触って疲れてきたんで、はい、ウズが進み始めたんじゃないかな。ああそういうこともあるんですね。そうですね、はい、そうか。だと裸男の人たちも触ったら退散したりとか、あと揉み合いに疲れてこの輪から逃げる人もいるんですか。そうですね、あともう南から押そうという人も見えるんで、あ進めよう進めようと。そうですね、この輪の中に進行役もいるわけですからね。そういうことになりますね、はい、さあこちらおそらく楼門の横も今カメラから捉えているので、はい、だいぶこの揉み合いの渦がそのカメラから捉えられるぐらいの距離まで近づいてきたというのも分かります、うん、そうですね、もう本当に楼門近いですね、はい、近いですね、近いです、本当に近いです。このぐらいの位置取りだとどうかな。これ参道がめちゃくちゃ盛り上がったんじゃないですか。そうですね、うん、佐藤さんどうでしょうか。先ほど私が中継した際とどまっていたと言ったんですけど、一瞬で楼門の前まで一気に移動しました。はい、なのでスピードアップして本当に緩んだという感覚 でその現場を見てみると、あっちだよあっちだよと指差している人がいたんですね、なのでもしかしたら勘違いをしてまとまっていて、その間をすり抜けてバーッと一気に進んだ可能性が考えられます。はい、なのでただ今楼門の手前でまた一度止まってしまっている状態で、やはり盛り上がり見せているので、一度移動したものはいいものの、そこにガーッとまた裸男たちが集まって、なかなか停滞している動いてないという状況が今見られています。なるほど、一気に緩んで進んだけれども、上から見ますとまた揉み合いのこの密度がぎゅーっと高まったように見えます、ね、人々がこううねりながら移動している感じですね、はい、風が少しある感じですね、これ楼門のカメラですけどもね。楼門近くの長岡さん、はい、先ほどですね、はい、木桶隊の皆さんが、もともとあった位置の木桶の場所からこの楼門近くの木桶の方に移動してきました、はい、その時にですね、かなり雄たけび、大きな雄たけびとともにこちらの楼門近くに来ましたので、一気に楼門近くにいらっしゃるこの裸祭りを見ている皆さんのボルテージも上がってきて、いやかなりですね、この辺りぐっと何かこう体感温度が上がったような、それぐらいぐっと盛り上がりはしております、そして人も勢いもですね、かなりやっぱ皆さんの疲れがこれ津田さんあるということでしょうか。そうですね、揉み合いもかなり動くようになってきましたね。そうですね、進んでいますね。最初に裸男が神男が裸男の参道に入った時、はい、動きはかなり遅いというふうに津田さんおっしゃっておりましたが、楼門近くなりまして、この動きというのはいつもよりは早めですか。そう、早いですね。あとはもう楼門をどうくぐるか、どのタイミングでくぐるかだと思います。いよいよ楼門が見えてきますけど、裸男が見えておりますか。今ここに神男がいますね。神男がちょうど、紫色の鉢巻きの沢田宝山会と書いてあるところに多分いますね、はい、この辺りに。で、丸刈りの方がいらっしゃいますけど。そうです、あそこにいますね。この今画面中央の丸刈りの方、はい、中央の、はい、その辺にいろいろいると思います。神男の姿を捉えました、はい、撫でられてる、はい、今本当にまさに画面の中心、ね、はい、渦の中心にいます。ちょっと転倒した方がいらっしゃいますね。大丈夫でしょうか。流れが速いんでね、足がね、もたつくんですよ。ああ、本当だ。あ、これで鉄商会もいますね、真ん中に。大丈夫ですか、ちょっと。あ、これ鉄商会が守っているんですね。鉄商会がね、兄さん、大河原と宮野がいますね。このように離れてくださいというのも、鉄商会の皆さんからの指示があって、そうですね、それである程度危険になりましたら、皆さんがこのように一回離れるような状況になっていくということなんですね。はい。ただなかなかちょっとその伝わらない、メッセージが伝わらないで、こう押し寄せる様子も見える。一生懸命こう気づいた方が下がれ下がれというふうに合図を出している。またちょっと転倒から起き上がれない方も数名いらっしゃるような状況です。はい、ちょっと今ね、倒れてませんね。ちらっと映ってましたけども、先ほど VTR に登場したアメリカ人の方がいらっしゃいましたね。あ、はい、ロン毛の方ね、いらっしゃる、髭を蓄えた方が今かなり最前線で触りに行こうとしていましたけども、大桑さんを触ったのかしら。これちょっと気になりますけどもね、一つ。そしてここで津田さん気になりますのが、はい、大桑さん、神男は
楼門が見えてくるとまた気持ちというのはどのように変わってくるんでしょうか。まだね、分からないんですよ。アスファルトが見えた時に、楼門前の道路が見えた時に、あ、楼門前だと気づくぐらいで、うん、なるほど。あ、でもね、今ね、あんまりよろしくないですね。よろしくないというのは、あの桶を、まあ、水タンクがあるんですけど、そこにね入り込みましたね、新男。柵の切れ目にちょっと入り込んでしまったと、はい、うん、そうですね、進行方向がずれてしまったわけですね。下がれ下がれと、ちょっと西に降りましたね。あ、これでちょっと皆さん下がれ下がれというふうに指示を送ってますね。はい、これは津田さん、異例な事態というふうに考えていいんですか。あの、よくあります。あ、よくあるんですね。よくあります。でよくありますけども、避けたい事態ですね、これは。ここからあの軌道修正するにはどのくらい時間かかるんですか。早くて数分、長くて10分。はい、なかなかですね、こう下がれというメッセージがですね、あのたくさんの裸男に伝わりきらずに、この本当にお客さんにとっては本当目の前に新男が今来たような状況で、臨場感があるんですけれども、なかなかこう停滞してしまっているような状況ですね。やはりあの新男はずっと下を見ていて、決勝会の皆さんのみをこう信じて進んでいくから、はい、もうどこが北か南かっていうのはもう全く分かりません。もう信じて前を、はい、に進むのみ、もう前に進むとか下見てもうすがるだけです。裸男の皆さんにお願いするばかりです、うん、となりますと、まさに今もこのような状況の中にいることも新男の方は今は分かっていないかもしれない。分かってないですね。そうですか。あ、出ましたね。出ましたね。出ました、はい、動きが出ました。押し返しました。もうすぐで締め柱の方に行くんではないかなと。はい、はい、新男の登場から30分が経過しました。楼門前の揉み合いが激しさを一層増していますね。いや、これはね、はい、日本最大の押し合い、へし合い、押しくらまんじゅうですから、これをですね、はい、今奥に入ってから盛り返すのって大変だと思うんですよね、うん、はい、もう楼門が目の前ということですけども、はい、この楼門も幅 2.5 メートルでしょ。参道が12メートルですから、はい、この楼門くぐるのが大変ということで、ここがまた参道と言われてるんですね。参道、参道、これどういうことかというと、はい、あの赤ちゃんを、赤子を産む道、それぐらい厳しいということで参道と呼ばれているそうなんですよ。はい、そこをですね、どのくらいの時間をかけてくぐるのか、ここすんなりくぐれるといいんでしょうけども、これ楼門前から津田さん、楼門をくぐり抜けるまでどんな心境なんでしょう。もうね、不思議とか全く分かりません、はい、やっと楼門前に来たなというぐらいで、もうそのぐらいの認識しか今ないんじゃないかな。本当にもう、でもあと、楼門の中は、境内の中は10分から15分で上げられると思うんで、はい、ようやくなんか光が差したぐらい。あ、でも、楼門過ぎて中入っても境内の中は土なんで、はい、どっちに行ったかが分かんないんですね。参道に戻ったような戻ったような気分なんですよ。なるほど。楼門の前ですけども、はい、かなりあの戻ったり進んだり、戻ったり進んだり、これもやっぱりいつもの流れですよね。そうですね。ここがやはりこう一筋縄にはいかない一番厳しいところ。しかしより一層この周りも見ている方からも大歓声が上がってくる。今まさに我々のすぐ横でそのもみ合いが行われておりますけど、やはりこのクライマックスと言ってもいいぐらいの、非常にまず最初のクライマックスですよね。そうですね。ここはかなり大きな歓声と皆さんの声がよく聞こえてきますね。ここはね、もうね、待つしかないんですよ。もうタイミングを見て、押し込むという感じですね、楼門に押し込む。一瞬楼門がすく時があるんですよ、はい、その時を見て行くぞってもうみんなで押し込む。この人の波と呼吸を合わせながらスルッと通れる瞬間みたいなものがあるんですか。そうですね、もう皆さんの呼吸が合えばね、本当に簡単に入るんですよ。びっくりするぐらい簡単に入るんで、もうこのタイミングを今待ってる状態ですね。モーゼの10回のようになるんですかね。ですね。バーッとこう開けて道が、まさに難所通らんとする新男ですけれども、新男どういった方なんでしょうか。
3日生まれ、37歳、長久手市在住です。3兄弟のご長男でいらっしゃいます。で、お父様は元力士でいらっしゃって、オートバイの販売のお仕事を結城さんはされているということなんですね。で、好きな食べ物は湯豆腐なんだそうです。はい、冬場は湯豆腐しか食べないほど偏食ということで、はい、つけだはもっぱらポン酢ということで、さっぱり派、はい、なんですね。そして大桑さんがこの神男になりたいがために毎月月始めと月末に月2回参拝を続けてきた、神男にしてくださいと願ってきたということなんですけれども、うん、津田さんはこの神男になるために何か願掛けのようなものってされたんですか？いや、特に僕はないです。あ、ないんですね、うん、ないです。でも、やはり迷った時には神宮神社に参拝に来ました。あ、よりどころのような、そうですね、存在でしょうか。本当に私、裸祭りに出たことなかったんで、はい、恐怖もなければ心配事もなかったんですけど、はい、逆に、得体の知れない不安だけ、何が起きるんだろうという、そうか、で、くじ当たった時は本当に無でしたね。無の境地、ね、本当に無でした。ちなみに大桑さんはこれまでもみ合い10回近く参加しているということで、このもみ合いの厳しさ、怖さも知ってるだろうというふうにお父さんも話しておりました。はい、あ、ちょうどこれ来ましたか、楼門の本当に手前ですね。まだまだまだです。まだです。まだですか？まだです。この柱がね、直井真嗣と出ている、はい、そうかそうかそうか、はい、締め柱でございます、はい、あと少しなんですけど、まだです。津田さん、この楼門をくぐるのがより難しいというのが、はい、楼門側、いわゆるこの拝殿近くで待っていた方も、はい、より一層またこう来たということで、で、参道よりやっぱ幅が狭いんで、はい、触りやすいという。なるほど。で、もう一つ触りやすい場所は神男が上がる場所、直殿前、間違いがなければ上を神男が通るんで必ず触れるスポットですね。なので、このチャンスにということで一気にまた人が来る、はい、いわゆるスタミナを使ってない方々がここで改めて来るということで、参道、はい、を通るのはより一層難しいというのがあるんですね。何度も何度もチャレンジしますが、はい、一瞬泣くようには見えますが、まだまだもみ合い続いております。はい、うん、白子の大桑さんの今横顔が見えて、どうですかね、もうね、丸刈りの方が多いんで、はい、なんとも言えませんけども、ただ、楼門近くまでは来てます、ここをただ越えるかどうかっていうところが一つね、二つ目のポイントになってくるわけですよね。うん、また今、ちょっと楼門から反対方向に押し返されたような、ちょっと離れてしまったような感じでしょうか。ね、で、楼門くぐりながら、手受け隊の方がですね、水をかけてますけども、津田さん、これ直井殿に入ってもですね、直井殿近くに行ってもずっとこれ手桶隊の方は水をかけていくってことなんですかね。そうですね、直井殿寸前までかけます。はい、となると手桶隊の方も相当スタミナ消耗するんじゃないですか。かなりしんどいですよ。手桶隊で指示するのが、まあ、鉄章会員なんですけど、はい、もうずぶ濡れになって神男の方指差しますから、はい、もうきつい。そうですか。もう手桶隊本当に偉いですよ。神男のためにやってますね。神男と同じようなこのしんどさを味わいながら、団結して守りながら前へ進むっていうのが決勝会の皆さんということです。まあ、ちょっと転倒された方がいるでしょうか。はい、神男が多分倒れてます。あ、神男が転んでますね。あ、本当ですか。しまいました。いや、もうこの辺りはね、思いますよ、津田さんでしかわからない情報ですけどもね、はい、今大丈夫ですかね。まだ水が楼門からかけてるんで、うん、潮とか入ってないと思います、楼門の中には。で、ここに転んでるんじゃないかな。あ、そうなんですね。なかなかちょっと楼門前の同じようなところで、あ、起き上がったかな。起き上がれましたか。あ、起き上がったね。はい、よかったです。頭をちょっと出してるのが新男じゃないかな。ほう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 、はい、うん、骨も伸びている。この先にようやく起き上がれた。これ津田さん、なんでそのあたりの状況がわかるんですか。僕がですか。はい、僕も隊長で何度かこういう経験を してますから、うん、結構ここはね、本当に呼吸を合わせていかないと、ね、いけないんですよ。あ、つまり津田さんね、
はい、あの神男はもみ合いの中何度かつまずく、はいはい、転ぶこともあるってことなんですか。ありますね。僕も境内の中2回参道2回これ4回転びましたから、はあ、はい、はい、あれ津田さん今肛門入ります。入りますか。入りますね。ぐーっと今、ね、押されて肛門、はい、入りました。肛門入りました。入りました。津田判定入りました。今入りました。津田さんの判定で今、はい、入りました。入りました、はい、最大の難所と言われる肛門をくぐります。今まさに肛門の下、そしてこちらが肛門の反対側の映像に切り替わりました、うん、神男の姿もちょっと捉えることはできませんが、おそらく肛門を通過、この渦の中心部に神男がいます。はい、実はね、はい、神男全く違う時があるんですよ。え、もう本当はね、肛門前、あの直江殿前にいる時っていうのがね、あるんですよ。あ、スルスルと通り抜けてしまう。スルスルっていう時もあるんですよ、そういうことが。いわゆる裸男たちも、その神男を見失うから、もうみんなが熱くなってると分からなくなる、はい、そのような状況もあるということですけども。でもまだいるのかな。上からじゃないとね、全体を見ないと分かんないですよね。今ね、反転、コーナー目の反転来てね、うん、青色の鉢巻きしてるのがあの指示を出します。はい、はいはいはい、あっちかけろと。はい、はい、ちょっとこれ一気に行きますね。渦がぐーっと直井殿の方向に押されていますね。津田さん、ちょっとスピードが速いです。これスピード、ね、はい、動きが速くなってきましたけども、いやでもね、これ転ぶんで動きが速いと、はい、ちょっと心配ですね。なるほど。これ直井殿の目の前にですね、裸男たちがいて、そこまでは、まあ、空白地帯が生まれてます。ここは一気に流れていくんですか。流れていくんですけど、まだ神男に近づきたい人たちがいるんで、はい、今度境内の中入った神男に触ってない人がいるんで、はい、今その人たちが神男をめがけていってるところですね。そうか、今度は境内の中にいる人たちがね、はい、触りたいわけですね、はい、神男登場から。あ、神男見えてますね。見えてますか。見えてますね。これ神男ですね。あ、本当だ。後頭部が見えますね、はい、今鉄商会の人にこうなんか肩にぶら下がるような形になってます ね、そうですね。あ、大桑さんですね。間違いないですね、はい、間違いないですね。一瞬見えた背中が非常に赤く、あ、こう手紹介見ますね、色が変わっていましたね、うん、これ津田さん、手紹介がね、はい、下敷きになってね、多分ね、転ぶのをね、防ぎましたね。あ、なるほど、はい、支え切った形ですね、はい、そうですね、はい、鉄商会の方は何を一番大事にしているかといいますと、やはり神男の無事なんですよね。もちろんです、うん、もう1分1秒早く上げたいだけなんで、はい、なので何かあったら鉄商会の方が神男の下敷きになってでも、神男を守る、それが鉄商会です。それが鉄商会の皆さんの願い、団結、技術、腕の見せ所でもあるわけですね。そうですね。あと、裸男たちももう神男をあげるぞという人たちが集まってますので、もう今ね、味方ばっかです。神男の周りには味方しかいないんですよ。そうか、はい、その力をもらって今神男が、ね、一歩ずつ一歩ずつ、直江殿に向けて歩いてるところだと思いますね。はい、先ほどの津田さんの話ではありませんけども、大桑さんのお母さんはもちろん自分の息子がですね、無事に上がることが ね、本当大切なんだけども、でもそれだけじゃなくて守ってくれる鉄商会の皆さんの無事も願ってますとおっしゃってました。うん、そうですね。でも我々は先輩たちに守ってもらったんで、そのお返しを、神男にしてるだけなんで、別に私たちは怪我しても何も思わないし、神男が無事であればいいだけです。受けた恩を次の神男に返していくと。そうですね、先輩たちに返せられないんで、はい、次の神男に返していくのが私たちの、ご奉仕です。神男に対しても、はい、神男が楼門を通過したのが午後5時2分ということで、まもなく5分ほど経過です。楼門から直井殿までは何メートルぐらいなんでしたっけ。100メートルないぐらいの距離になります。ですね、ただそこを大体毎年10分から15分で入りたいなと、入れたいなと
というとこですけども、はい、から見ますとこの進むペースといたしましてちょっと遅いかな、ちょっと最初は少し早かったですけど、もうちょっと進んでもいいかなって、今手水舎のあたりなんでもうちょっと進んでもいいかなと思いますね。うん、少し停滞気味、でも進んでますね。進んでますね。いいですね。ちょっと一気に流れてる感じもしますけども、そうですね、はい、が人が薄いんで、はい、どう見ても楼門側が人が多いんで進むと思います。楼門側から直井殿の方にこう押す群衆の力の方が今強くなっていて、そうです、ね、少し皆さんの歩みが速くなっている状況ですね。であと直井殿前の人のところをどうかわすか、はい、どういくかだけですね。はい、動きがありますけど、これ新男登場が午後4時24分、楼門通過が午後5時2分でしょ、38分で通過してるんですね。で、だいたいこの楼門くぐってから何分かということなんですけども、去年でいうと、8分ぐらいで行ってるんですよ。今年はね、何分かかるのか、10分ではちょっと津田さん行きそうもないかなって感じがしますが、どうですか。もうちょいかかるかな、もうちょっとかかるけど、こっからは思ったより早い時がありますね。あ、早い時がある、なぜかというと今回でいうと、はい、今は、まあ、飛び込みの手職員がおるんですけども3人、その前の人が薄いです。もっと10、ね、コロナ前だと人がいたんですけど、はい、今薄いんで、あ、もう本当に近いですね。あ、近くなってきましたね。今もう近いです。画面の右の方にいます、あの待ち構える、あの白いハッピのようなものを着た方たちがいる、あの入り口から新男が入っていく、はい、入ってきますわけですね。で、飛び込むのにも人の、が、いないと飛び込めないんですよ、はい、ある程度密になってないと、なるほど、人の、上を歩いてきますから、確かに、はいはい、あの落とされちゃうんで、はい、まだこの状態では、手の出しようがない、裸男にもっと来てもらわないと飛び込めないかな。少し直井殿から左の方向にそれてしまいました。群衆がちょっとですね、方向が違うので、こうこっちだこっちだというふうにこう指示する手も見えます。はい、はい、もう進むんじゃないかな。あ、本当ですね。うん、もう進むと思いますよ。だいぶ薄いんで右に流れていきますね。はい、あ、もう、はい、もう準備万端ですね。準備万端、テスト会の皆さんが、はい、まだ飛び込めないです。人が少なすぎます。まだ少ない、少ない、もっともっと、もうちょい、人が集まって最後のチャンスですから、はい、裸男たちにとっても。そうですね、はい、飛び込みました、飛び込みました、飛び込み始めましたね。はい、5時10分です。はい、テスト会の山田が行きましたね。今命綱をつけた、はい、決勝会の山田さんが飛び込みました。飛び込むと、あと人も寄るんで、はい、もっと飛び込みやすくなるんですよ、今度は。あそこにしようとかいるってまた言うんで、はい、これただ津田さん、はい、ちょっと直井殿からは遠すぎませんか。ちょっと遠いですね。遠いですね。遠いんだけど、やっぱ飛び込む時もあります。お、2人目が行った。2人で一気に釣り上げようってことですかね。あのね、上げてくれればね、上がるんですけどね、はい、周り裸男たち、手商会が上げてくれればいいんですけど、ちょっとね、薄いが心配ですね。あ、やっぱダメでしたね。はい、戻りますね、一回直江店の方に。あ、まだ新男の姿が見えました。遠いです、遠いです。遠いです。大久保さんの背中が真っ赤ですね。もうね、届かないんですよ、あそこまで。はい、大久保さん頑張れ。もうちょいね、近くね、寄せてくれると。はい、早く引き上げてほしい。手商会の皆さんです。新男の体を上げるんですけど、まだちょっと手が届かない。新男も必死に手を伸ばすんですけれども、さあ皆さんが触っている、皆さんが、いや俺にも触らせろという形で、届かないんですよ、背中を触って。これちょっと遠いですかね。遠いんですよ、ね、はい、これがね、届かないんですよ。近くて遠い、じれったくてしょうがないんですよね。あ、奥川さんの手を引っ張ってますね。引き上げる、体がね、はい、滑っちゃうんですよ今度。そうか、上から水が滑っちゃうんでね、これはね、もうなんとかしたいんですけど、なんともならない今心境じゃないですかね。直井殿のだいぶ右側の方にこう押し流されてしまっていて、ね、直井殿までの距離が、お、来た来た来た、来ましたね。上げろ上げろ、ソウルの中、あれでは滑っちゃいます。
もっとガッツリ使わないと、もうロックしないと手で滑っちゃうんで、どこをロックする、うん、胴体のあたりです、手首をできればあの胴体です、胴体できれば胴体、今ちょっと手首のあたりを掴むんですけれども、新男の頭を胸あたりにして抱えるという感じですね、はい、頭を胸あたりで本当にガシッともう掴むという感じです、抱え込むような感じですね、お来たか、今鉄商会の方は下から持ち上げようと、ね、そうですね、やってるんですけども押してますね、押しとるんだけどなかなかね持ち上がらない、あれね、塩とかバタ足するといいんですよ、バタ足、人はい、そうすると上に浮くんで、さあ上に浮いたですよ、はい、体が浮きました、全体がました、もうすぐです、さあ来るか、ガシッとまさにホールドした状態になったでしょうか、はい、今ね、あの飛び込んだの足バタバタしたのがね、引っ張るという合図なんですよ、なるほど、引っ張ってくれと、反転する紐をつけたのがバタバタすると引っ張れと、はい、いうのに中の人が引っ張ります今、うん、あ、はい、もうでも合図です、ナオイデンの入り口まで近づいてますね、はい、はい、もう来ますね、はい、はい、もう来ます、もう周りでアゲロコールが出てますよ、はい、そうですね、この引き上げる手初回の皆さん、このまずこのお一人新男の胴体をガシッと、今足バタバタと、ね、早く引き上げると、はい、催促してますね、なるほど、いや津田さん、はい、ご自身がこういう状況の時のこと覚えてますか、もうね、ここの時はね、本当にもうすぐだという気持ちだけです、うーん、もう一回戻されましたかね、はい、がっしりホールドしていたんですが、それが今滑るんですよ、剥がれてしまいました、浅かったんで、はい、はい、もうすぐなんですけどね、あ、でもね、近づいてはいるような感じがしますね、あ、行きましたね、行きますかね、行きますか、このまま行きますか、もうちょい、もうちょいだ、手を離してしまいました、あーっと接触会の方に行ったぞ、外れたもう一度掴みに行きましたが、ね、少し角度がね、急すぎるんですよ、ああ、そうか、ね、引っ張るのがね、弱いんですよね、柱に当たっちゃって、90度なんで、なるほど、結構ね、これ辛いんですよね、もう少し正面方向の方が見やすい、もうちょっとね、壁から離れてほしいんですよね、新男、はい、まあ、ただ新男もね、もう壁から離れたくても自分の意思ではどうにもならないという、そういう状況かもしれません、上からシャワーを浴びながら、新男の姿がですね、今裸男たちの波の中に一回消えてしまいましたね、ちょっと落ちましたね、落ちました、落ちてしまった、はい、はい、でも大丈夫です、もうここまで来れば、はい、はい、で上げてくれないと掴めないんで、はい、そうですよね、じゃあ周りにいる手商会の皆さんがここから新男の体を持ち上げ て、はいはい、ただだいぶナオイデンの近くまでは来ましたね、もう上げるだけなんで、はい、あ、どうだ、ね、もう最後近づいてますよ、行ってほしい、引き上げられるか、行ってほしい、もう行くんじゃないかな、上からの水を浴びながら入る瞬間、この渦の中入りました、群衆の手が上がりました、はい、新男がナオイデンに入りました、頑張った大桑さん、5時15分です、湧き起こっております、いやー、よかった、新男がナオイデンに入りました、午後5時15分を回ったところでした、今ですね、このナオイデンに入った後、皆さんに今度は引っ抱えられて、今新男の大桑さんがナオイデンの奥の方へと入っていきました、いや背中がね、真っ赤です、はい、多くの方に触られた、ね、その証でもその大役を見事務めましたよ、ね、お父さんが力士だったんですよね、藤代というしこ名 で、お父さん体が強かった、その強さを息子さん受け継いだんじゃないですか、はい、裸男たちがこのナオイデン入りを祝うように万歳、そして大きな歓声が上がっています、私午後5時12分の予想、あ、戻ってきましたね、いました、大桑さん、はい、右手を上げてますよ、表情はですね、少しこう呆然としたような感じですけれども、右手を高く上げています、うん、手商会の皆さんに両サイドを抱えられて、皆さんにご挨拶されました、はい、もう背中の赤みが勲章ですね、うん、